切れるのは切れますこれ。切ってももしかして切れてるんですか？切れてないです。さあ宮本さん、今日は何を取ったらいいんですか？はい。何を取ったらいいんですか？今日ですか？はい。今日はこのフォワードナックルの最終確認をちょっと。最終？いやちょっと最終っていうことはもう完璧っていうことですか？最終どういう意味ですか？もう完璧っていうこと。完璧？今日で最後？どういうこと？完璧だからもうこれ以上はないっていうことですか？とりあえずじゃあその走りを見せてください。これがマックス？マックス？そんなことないでしょ、マックスっていうこと。これ俺が走れる限界。まあいい感じになってきたということですね。多分セット的にはこれが今一番いいところだと思う。すみません。いいところです。攻めれるっていうことですね。スピンができるぐらいまで。ちょっとチャレンジャーしていけるぐらいのセットまでは出たかな。なるほど。そうですよね。前の時にはなんか探り探りでスピンすらできなかったですよね。最近ちょっと欲張っちゃって、スピンが目立ちますけど。いいと思います。姿勢が戻りやすいので、これ以上ちょっと下げないかなっていうところが正直。宮本さんはですね。はい、俺がです。すごいフロントタイヤのなんか接地感はあるように見えるんですけどね。すごいフロントめちゃくちゃ強いです。ちょっと強すぎて引っかかるとかなんかそういうのはあるかもしれない。ということは、もうちょっとそのハッカーマンだったりとかキャンバーキャスターだったりとか、あと重量配分ももしかするとちょっと変えてみた方が。なるほど。フロントをもうちょっと横に引きずれるようになれば、バランス的には良くなるかなって思ってます。そっかそっか。タイヤの接地感が上がってれば、その辺も変わってきますよね、当然。めちゃくちゃ接地感はあります。角度入れなければですね、ある程度まで。ドリフトなのに今なんか変なこと言いましたよ。欲張らなければ欲張らっていうような意味ですよね。まだ腕が未熟なもんでそこまで対応がすいません。なるほど。ちょっといいところと、なんか自分なりにはここはもともとの後ろ引っ張りの方がいいっていうところの部分、なんか感じたところとかがあれば教えてもらえるといいんですけど、まずいいところは、フロントに荷重が乗りやすくて、フロントのタイヤを使おうかなと思ったら使えるところはいいとこかなと。どこで使えるんですか？どこで使えるんですか？やっぱこののところの安定性がすごい。ちょっとこうモーション作ったりするけど、そういう時のすごい足がなんか足は同じなんですよね。足は変わらないですね。すごい足が動くようになったような気がするんですよね。そのタイロッドを前側でするようにしたっていうだけでですね。本当それだけでフロント側にこう重心が乗りやすくなるっていうはすごいあると思います。あとはグリップの場合は解凍性がある。例えば
まあこういうヘアピンとかでも本当にちゃんと荷重乗せて後ろを旋回させてやるとアクセルオフの時に曲がっていく方向にこうノーズが入っていく。ハンドルを切り込んでる時にアクセルオフでフロントタイヤのグリップ力が上がる感じがするっていうことですね。はい、他には他にですね、他にはまあ良かったところですよね。まあ、あんま難しく考えなくても、なんかここはこんな感じぐらいでも方向性的に、まあ、煮詰めていけば美味しくなるんだろうなとかっていうような感じとかでもいいし、まあ今感じたのはドリフトに飛ばすっていうか、飛ばした後、飛ばした後のその回転になった時、着地させた時のピトっていう安定性はあるのかと思う。フロントタイヤの接地感がある。接地感があって、リアタイヤを着地させた時の外側のタイヤの接地感がすごいあるから、もう着地した時点だとめちゃくちゃこれ着地した時が多分安定してる。なるほど。だから逆にそのアッカーマンとかがもうちょっとバランスが取れてくれないと逆に邪魔してしまう場所があったりとかしてしまうということですかね。そこからちょっと踏んでいこうってすると、今度フォワードナックルだから、調整していくときに、タイロッドを引く状態になると、今まで押してた状態より微調整が難しくなるんです。なるほど。やっぱ重心が乗ってる分ちょっと力入れて戻したりとかせんと荷重が乗ってるんで、乗ってる方向にハンドルが向いていっちゃう感じ。なるほどですね。様です。なるほど。今日はだからそうなることにちょっとその辺のジオメトリとかにも詳しい人じゃないとそこから先を煮詰めようと思ったら厳しいかもしれない。シビア、逆にタイヤのグリップが上がってる分その辺がシビアになってる部分があるっていうことですね。まあその辺をなんかいろいろやってみたい人は逆に面白い部分もあるかもしれないですよね。水谷さん向き。美味しい。今のところすみません。ぐらい。まあそのもともと後ろにタイロッドがあって動かすのとの比較で考えたときにっていうことですよね。そうですね。逆にここは後ろの方がいい、タイロッドが後ろの方がいいじゃないかなとかっていうポイントとかはありますか？一番大きいのはやっぱりフロントタイヤをうまく引きずれない。やっぱりフロントに乗ってしまってるんで、それを引きずろうと思ってフロントのやっぱ接地感があるんで、それを引きずろうと思ったらタイヤのグリップの方が勝っちゃって、引きずろうと思ってなるほど。内側のタイヤまでグリップが上がっちゃうわけですね。まあ、あとはもうカウンターとか当てて走ってるのが引きずれないんで、引きずれないからやっぱり姿勢が戻りやすくなる。そこからもうちょっと横にシーかけたいなと思っても、ハンドルが戻りにくいんで、姿勢が作れないっていう。そうリカバリーの時の姿勢がちょっと作りにくいのかなって。なるほど。なんでやっぱスピンしやすいのは多分そこもあるのかなと。なんか美味しいとこ見つかればいいところがあるんでしょうけどね。温かく
で行く分にはですね、まあ、フロントタイヤをちょっと赤松が調整して、深くないところだと引きずろうと思うと若干これぐらいだと引きずれるんです。これがもう今みたいなグリップが高いわけですね。はい、なるほど。そこはもうセッティング能力不足のために引き出せないということですね。まだ僕の能力不足でまあ面倒くさがりっていう風にも見えなくはないですけどなるほど。まだまだちょっと乗れてないのかなというところは、本当でもパッと見足はすごい動くようになったのかな。いい感じになって、あとはもう本当もうちょっと鉄を出せれば、ちょっと車種を見せてくださいよ。今の俺のデデの最終デデの最終形他の人がしたらもしかするとちょっと違う形態になるのかなって思うんですけど、よかったですね。どうなってるんですかね。下にスペース、これ下にスペースはこの間入れてたんでしたっけ。こっちですか。これはこの前なんかあれですよね、なんか試作のナックルのところですよね。純正ナックルの下に高さを合わせるのに確かこれをちょっと入れてみた。もともとが純正ナックルの高さで、純正ナックルだとトレールがそのままひっくり返すとトレールが反対になっちゃうから、それを調整するためのやつですかね。映らないですか。見えないです。見えたかな。見えました。これで今純正と同じぐらいのトレールになってるってことですか。はい、今なってます。これがそのナックルだってちょっとロールセンター下がるように、ちょっとだけ上げて。おお、なるほど。ステアリングのめっちゃ削ってありますね。削りました。当たるんですね。そうですね。こっちがいいかもしれないです。こっちがいい。そうですね。切れ角上げたらここ当たりますもんね。それがマックス。今のところ。今度削れば結構切れ角は上がりますね。今度はこっちが先に当たっちゃうんで、今度こっちも削った方がいいかもしれない。どっちですか。バンプした時にこれでも当たるんですね。がっつり当たるんですよね。なるほど。反対もやっぱりここがやっぱり当たっちゃうんで。切れるのは切れますねこれ。でももしかして切れてるんですか。切れてないです。外が切れちゃうんですよね。外が切れちゃう。なるほどね。これはとりあえずこの下のこのスペーサーみたいなのをつけて、延長でステアリングタイロットのステアリングのこのプレートを延長してあげて、1本でいってもらって。でここを削ってるってことですね。作業的にはだから2つ部品をつけてフロントナックルを入れ替えて基本それだけですぐらいですよね。とそこの当たるところを削ってこのプレートがこれ2つのプレートが三角形のプレートです。これをつけない。これをつけて、
キャスタートレールを標準の方向に裏返したんだけど標準の方向に戻すっていうことですね、なんで足が動くようになるんでしょうね。不思議ですよね。どうなんですかね、もしかするとこのダンパーを前にやったっていうのもちょっとレバー比は変わんないですもんね。取り付ける穴の位置は一緒でしょ。穴の位置は一緒で視点はでもこことここの距離なんで。あ、そっか。いや関係ない。切り込んでいくときにスッと入りやすいですよね。めっちゃ入りやすくなってスッて一旦姿勢が入ってタイヤのグリップが上がるからスッと曲がるっていうような感じに見えますけどね、なんかもうちょっといろいろやってみていい案が出ればいいですよね。でもこういうのをやってみるのも面白いかもしれないですね。でもめちゃくちゃ勉強にはなりました。こういう方向になるんだなっていう。じゃあまた次を楽しみにしておきます。はい、お願いします。ありがとうございます。